こんばんは、かっこいいギタリストの竹下敦です。今日お話しするのは、募金に関してですね。私が歌った楽曲のプリンスさんのパープルレイン、これがですね、著作権の侵害にあたると、YouTube さんの方から、連絡が来まして、あれこれは何か問題があるのかなと思いましたところ、問題はありませんと。でこれがですね、プリンスさん亡くなってるんですが、私が歌った歌の、がアメリカ合衆国とカナダイギリスかなでは広告が流れて、その広告収入が、作曲作詞のプリンスさんを通じて、子供たちのね、チャリティーに、寄付されるそうです。非常にね喜ばしいことだと思います。私はねこの YouTube チャンネルによって収益を得ようと思っていません。広告収入とかねそういったことの収入を得ようと思っていません。ただ何らかのお役に立てればと思って続けております。ですのでこのチャンネルに関してはやめるつもりはございません。そしてね非常にお世話になっている方々にはもう深く感謝しております。本当に私思っていることだと思いますので感謝しております。ただご存じないのかそれは分からないですが、私のやっている活動が 100% 間違いなくね、国そして、世界のね、恵まれない子どもたち、あとは、どっかね怪我をしてしまったりして援助を求めている人のためになっていることは間違いないことで、私も非常に困っている時に援助をその方たちからもらいました。その立場にならないと分からないことというのはね様々ございます。私はその人たちに助けられたので、私は今現在恵まれない私より恵まれないね人のために私が歌って、それが実際に、その人たちを救っているわけですから、私はこれからも続けたいと思います。日本ではねインターネットで Google を使うことが多いと思うんですが、先日 Google に、私の公式サイトである、竹下敦ミュージックスタイル、これをね、サイトとして、SEO というね、掲載順位が決まる、仕組みがございますが、これの審査に応募いたしました。これはですね、通過いたしまして、皆さんGoogle を使ってですね、検索されること多いと思うんですが、検索の窓に竹下敦と、入力して検索してみてください。私の動画やね、写真などが、表示されるはずです。これはね、簡単にできることではなく、そのサイトが、例えば性的暴力を含んでいないかとか、あとはその過激な描写がないかとか、そういったことがね非常に厳しく審査されるんです。その結果で、私のサイト、または私の活動がね認められたのだって、これは大変誇らしいことだと思います。Google さんありがとうございます。そんなわけでね、今日は、木曜日、10時から、青木和夫先生の高齢者のためのギター講座が始まるんで、そろそろ準備したいと思います。それではまたお会いしましょう。 See you soon です。竹下敦でした。